段なんか僕の同説もすごいことになってます。なんだって？なんだって？同説がすごいことになって。ああ。何やねん。何この人怖いんですけど。距離の詰め方がオクタン完全に。怖い。怖いです。怖い。怖いんですけど。ちょっと私陰キャなのでちょっとこういうなんか陽キャみたいな人怖い。いや取るべ。いやでもね、先に話しかけてたし。先に話しかけてきたのこの人ね。怖い。怖いんですけど。でもまあ配信者って、うん、まあ、こういう人の方が伸びるんですよ。まあそうだよね。陽キャの方が伸びるよ。うん、我らはいいキャラなんでね。そう、我らはいいキャラからさ。まあ、元気なことはいいことやね。もうすごいアピールしてくるもん、この人も。すごいアピール。なになになに、怖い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 んですけど。え、怖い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 。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。いや、怖い怖い怖い。え、怖い。え、怖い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 。最悪の野郎。え、怖い。え、なんか他にモノマネできますか？なんかあります？逆になんかあります？いや、なんかいや、質問で質問変えた。いや、え、私がやれってことですか？はい。やばすぎないですか？やっぱみんな、あの、ひなのさんのモノマネ聞きたいと思うんですよ、僕。だって、いや、別にそんなことないと思いますけどね。いや、僕は聞きたいですね。いや、僕は…ねえ、こいつぶっ飛ばしていいか。なあ、こいつぶっ飛ばしていいか。いいんじゃないかな。誰か。いや、僕も聞きたいんですよね。お前、いや、お前さ、裏切り者。裏切り者。あの天下のやっぱひなのさんなんで、僕ちょっと…ねえ、何こ…ね、このぶっ飛ばしていいこいつ。全然初対面だけど、ぶっ飛ばしていいかな。全然…いい？いいんじゃない。モノマネ身内ネタだからな、どうのも。そう、そうなんだよね。あ、じゃあ、あ、じゃあ、じゃあ一個あるんで、やりますね、じゃあ。まあ、知ってる人がいるかどうかわかりませんが、スーパーマリオサンシャインの、冒頭に、ピーチ姫が、飛行機の中に乗っていて、偽マリオがテレビの中にテレビの中に映るシーンがあって、その時に偽マリオを見て驚くピーチの真似します。それでは3、2、1どうぞ。マリオ。はい、ありがとうございました。全然わかんねえ。いや、わかるって。いや、これね、細かすぎてね、伝わらないのよ。マジで細かい、これ。いや、そうなんよ。マジで細かい。わかる人にはわかるんだけどな。いや、素晴らしいと思います。ありがとうございます。あ、歩み寄ってくれたよ。ギルルより優しい。そうだよ、俺優しくねえからな。